皆さんこんにちは、金子英樹です。高井亮太です。今日はね、今まで体重乗せる乗せるっていう風に伝えて、はい、具体的にどうやって乗せるんだと、はいはい、あの体重ボールに体重乗せるっていうのは戦術面においてもすごい重要で、機会を逃したくない、はいはい、当然あの乗せられない時もある。速す、あのスピードを求められて、動きのスピードを求められて、はい、まずそれを返さないといけない時はまあ無理なんだけど、うん、逆に言うと時間があるのにオープンスタンスで返してしまったりとか、はい、足がこう決まらずただ小手先で返してしまう、はいはいはい、うん、でそういう機会をできるだけ逃したくない、うん、という意味でボールに対して乗せるっていうのもすごい重要なことだし、じゃあどういうことなんだっていうのを含めて、うん、今日は、まあ、それをテーマにした動画にしていきたいと思います、はいはい、タイ・バンコクで一緒に働くスタッフを募集しています。興味のある方は、一度ご連絡ください。お待ちしております。 OK です。では酒井コーチ、はい、これ2つに分けて、まあ、あの順番じゃないです、あの、はい、これとこれです、うん、体重の書き方、はい、うん、これやってから次ってわけではなくてじゃないです、はいはい、2つの違いっていうことです、はいはいはい、こう大体あのステップインっていうと当然スイングはするよね、スイングをして、はい、まあ、インサイドアウトでも OK、まあ、インサイドアウトの時に特にこう体重を乗せるっていう表現をよく使うんだけど、ここからステップインして、でボールに対してこうインパクトの後に体重を乗せていくと、うん、はい、まあ、今日はそこの部分に触れます、はいはい、まず体重を乗せるっていうことができない方、どういうことかというと、まあ、オープンスタンスで入ってこういうふうに打ってしまったり、うん、はい、でたとえステップインで入ってもこういう風に打ってしまう、うんうん、はい、コンパスですよって言ってもこういう風に、これも体重乗ってないよね。そうですね、うん、でさらに掘り下げると、はい、じゃあステップインしてくださいって言うとクローズスタンスで入ってお尻も一緒に入ってしまう、はい、そうしてここからまあ180度って言ってもいいのかな、はい、になってもこれも力は伝えづらいです。うん、僕が言う体重移動っていうのはまずは後ろから前にステップインします、はい、でこれは何が目的かというとラケットを後ろから前に振るためではないです。うん、ステップインをしてここでストップがかかって後ろの足がこう来ること、これを目的としてる、はい、まあ、今垂直としましょう、ネットに対して垂直にステップインをして、ここから、まあ、くっきり分けると平行になるように、これが足です、スタンス、はい、ただこれだけ言ってもこういう風になってしまったりこういう風に使ってしまう方も、うん、まず下半身で言うとここから変えないでちゃんと持ってきてもらいたい、はい、この幅を変えたくない、うん、まあ、もう少し広くていいんだけど、で、まあ、このニュアンスは通じると、はい、うん、で次に重要なのは上半身です。上半身もこう後ろから前に行こうとすると、で僕がやりたいエネルギーの出し方として後ろから前の人はどういうふうなことかというと、じゃあ酒井コーチすいません前に行ってもらっていいですか、はいはい、これを後ろから前で、ボールも後ろから前に投げようとする、うんうん、こういう体重の、はい、使い方、まあ、はい、エネルギーのこの乗せ方っていうのかな、はい、うん、でもこうじゃなくて、まあ、ここに矢印があるんだけど、はい、ステップインをこうして体の方向、まあ、要はインパクトがここになるんだけど、はい、ここに投げてほしいっていうことです。酒井コーチの場所が変わります、こっち側になる、はいはい、もっとこっちでいいです、はいはい、でインパクトがここだとしたらステップイン、インパクトそこで行きたいんでこっち側に出す、おなるほど、ということは、まあ、もうこの矢印が指してんだけれど、まあ、ステップインして当然スイングは後ろから前で少しインからアウトになるんだけど、うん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 、後ろから前、体を矢印の方向に上半身を使うからインサイドアウトになる、はい、で逆にこれは今最初にやったボールの前に投げるのと一緒で、はい、後ろから前でスイングも後ろから前、
体重移動も後ろから前だ、うんまあ、距離を飛ばしたいとかそういう場合で使うにはいいかもしれないけど、はい、体の開きが速くなってしまったり、うん、体重が逆にボールに乗らなかったり、そうですね、少し振り遅れたらもう、うん振り遅れの原因になってしまったり、はい、顔が先行ってしまったりするこれらをそうじゃなくてもう後ろから前っていうのは当然足このステップインは後ろから前なんだけどここからはいコンパス使うでスイングもちゃんとボールに向かっていくと、はいうん、こういうことです。なるほど。この違いです。でじゃあインパクトでこれがテニスボールだとします。はい。でまずこっちの例からでいこうか、はい、こっちの例からで酒井こっちインパクトのところにその緑のボールを置いてもらって、はい、後ろから前でスイングも後ろから前で力を入れようとするのも後ろから前、ま、これでも当然打てるんだけど、はい、僕はまだまだ足りない体重の乗せ方として、うん、でそれがこっちであって、はいまあ、インパクトがここにありますね。はい、インパクトがこの矢印のところにしましょう、はい、ステップインでスタートしてで体重は酒井コーチの方向に行って体重を乗せていくっていうふうなという使い方かな。なるほど、うん、でこれが当然遠すぎてもダメだし近すぎても体重乗らないんで、はい、ちゃんとした最適な距離っていうのは自分で掴んでいかないといけないけど、はい、まあ大体つま先の前あたりで取れるぐらいが打った後ここからさらに体重を乗せられていくと、うん、これがいわゆる体重を乗せて打ちましょうっていうことです、はい、僕の中でも、はいうん、なんか体重を乗せていく時の本当体の向きっていうのが実際にもうこうなるのか、まあ、ボールの方をこう向いてるのかって違いはまあ大きな違いだと思うんですけど、うんはい、打点自体もちょっと違いますかね。打点もまあ前すぎはもちろんしないんだけど、はい、こうじゃないよ、うん、これここから体重を乗せていけるようにしないとダメだね、はい、伸びてしまうとここから体重はなかなか伝わらないので、うん、その違いはあるから。前すぎてもダメだってことですね、うん、そうするとね、そうだね、うん、前すぎてっていうのはもうラケットが体から離れちゃったりするとそうなるかな、はいうんうん、意外とこのその最終的なその体重を乗せるっていう部分って最後の最後で抜けちゃう方多いんじゃないかなと思うんですけど、うん、そうだね、はいはい、あとは体重の乗せ方解釈の違いで、はい、あらかじめこういう風にして、まあ、これだと逆に伝わらないよね。180度こっち側に持ってこないといけないから、うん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 、この方向にステップインってわけではないじゃないですね、うん、ステップインの方向としてはもうまっすぐ踏み込んでいくんですね、はい、でもこうかこの位置から体重を乗せていく方向はこっちってことですかね。そういうことです、はいはいうん、これがダメな方はこっからこういう風な入り方ってことですかね、うん、上半身も乗ってない乗ってない状態、うん、見込んでボールに対して乗せていくと、ね、だから自然に足もこうやって出てくるわけですよね、うん、もうね、うん、そう少しこうお尻をこう回すようなイメージかな。お尻を回して持って体を持ってきてあげる。当然速い動きの時はこれはできない。はいうん、こう例えば相手が前ボレーしてきたりとかもう攻撃されてる時とかはもうやっぱ返すことがまず第一なんだけど、はい、例えばこの中で速い球が来ても体重さえ乗せてければ、うん、そうそう振り遅れない。でインからアウトにちゃんと振ってあげればトップスピンもかかると。はい、変にこういう風にしてスピンをかけようとして、はい、こう距離のブレが出ずにする、うんうん、なんか体重乗せるだけで言うとそんなに大きな動きって感じでもないですよね、うん、コンパクトな感じで体の方向だけですもんね、うん、そう。あとはもう意識どれだけ意識してボールに体重を乗せていけるか、うんうん、ただ単に後ろから前の重心のこのかけ方じゃなくて、はい、体重を乗せるという意味ではボールに行かないとだ、うんうんまあ、細かい部分ではあるんですけどもめちゃくちゃ重要なそうですでこれが後ろから前だと体はボールに行ってないよね、はい、ボールにっていうのはやはり斜め前の方向でステップインしてボールに行かないと、うん、
まあ、今なんか見てるだけでなんかそんな感じがしますもんね、うん、なんか重たいボールがいきそうな、はい、で実際に打ってみようか、はい、これ後ろから前です、うん、あの速い球を打とうとかそういう時は後ろから前でも速い球はいくよね。でも重いボールにはならない、うん、重いボールを打つためにはちゃんとボールに体重を乗せていくと、ボールに体重を乗せて体を入れてその方向にボールに体重を乗せていく、はい、でこれ距離を取れないと当然向かっていけないので、うん、ちゃんとボールとの距離ステップイン分の距離はちゃんと測る。なんか正面向いてこう打った時と後ろから前の時よりもちょっとだけこう金子コーチ距離取ってますよね。ああそう、ではその違いかな、はい、あとはやはりボールに体重を乗せていくというと最初の段階からこの、まあ、先ほども言ってんだけどボールに体重を乗せようとしちゃう、うん、まあ、いわゆるクローズスタンスで入ってこういう、これだとねやっぱ窮屈です。あ、窮屈になってしまう、はい、なので後ろ足測ってでボールに体重を乗せていく、はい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 、おー、なるほど。でここからまあいろんなスイングを付け足していくことによって、まあ、球種の変化も入れられるし、まあ、逆に乗せないでラットショット打ったりとかもして逆の球を打って相手にこの誤差でミスを誘ったりすると。うん、今ので最後のでちょっと乗っているんですかね。なんか少しやっぱりこう自分のスイングの中でちょっと開く感じがあって、うん、乗せようとするとちょっと若干やっぱクローズ気味に入りたがってしまう体が、うん、でクローズに入ってちょっとこう開こうとしちゃうんだよね。で坂井コーチの場合は今の入り方で上半身をもっとぶつけてっちゃってもいい。こっち側に、うん、はい、上半身を、はい、うん、上半身をぶつけてってもっと最後こっち側の足に重心を乗せてっちゃっていい、はい、右足かなそっちだと、はい、はい、ごめんなさい。遅れたな。もっと広く取ってる、はい、そっちまで体重を、こっち側の内転筋にこう力が入るぐらい、はい、なんかあんまり乗ってる感が、はい、ラスト、はい、お、最後よかった、うん、はい、以上になります。今日は体重の乗せ方についてのテーマとした動画となります、はい、まあ、僕も分かってたつもりではあるんですけども、うん、いざやってみると体重をボールに乗せるっていう動作がやっぱり微妙なところで、うん、なんかこう乗り切らない部分もあったりして、うん、ただ何回かこう乗せよう乗せようとしてる上で最適な距離をつかめたりとか、うん、あとは打点をつかめてきたので、うん、これをもう繰り返しやるしかないかなっていうふうな、ね、近くも良くないんだけど、はい、遠すぎも良くないってことが分かるよね。そうですね、うん、でお尻が引けちゃうみたいなね、はい、うん、そう、まあ最適な打点を見つけるのと、あとは
こう体が開きすぎないで、まあ分かってても例えば試合の時とかもう飛球方向を見てしまってそういう風になっちゃったりとかするから、うん、やっぱある程度意識は必要だよね。そうですね、うん、でこういう機会をやはり逃したくない。そんなね毎回毎回打てるわけではないけどやっぱ時間ある時にさっとこう重い球を打たれると相手気抜けないよね、うんうん、そういうショットを打てる。特にバックハンドはそういう打つ機会が多いと思うので、はい、まあ、バックハンドしっかりでフォアハンドも自由利くだけにおろそかにしちゃうんだけどいやいややはり体重乗せられるときは乗せていきたいという、はい、ふうに皆さんもぜひ試してみてください、はい、では皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。